珍しく姉妹でまったりしております。この姉妹たまに右目が両方ともですね、なんかしょぼしょぼアレルギーだと思いますね。なんかでもこのツーショット初めてかもしれない。10時半のおやつです。私も薬を飲みました。ちょっと朝ですね、水分多すぎちゃって、ほんの少し残し一袋ささみのを残したんですけど、今度はカツオです。さっき、11時ぐらいに、目が覚めて、なんかあっという間に2時過ぎちゃいましたね。もうちょっと編集始めないと間に合わないですね。まあ、まだ気温低いので子供たちは寝てます。ちょっとお外を撮ってきて、ね、編集を始めたいと思います。まあ、ちょっとこんな感じなんで寝てる動画ばっかりになっちゃうんですけど、まあみんな仲良くこうやって寝てくれるんでありがたいことです。翔くんもいるね。ジグラは誰もいないかな。いるね。誰かシャンモー君が入ってる。今日はと以前は、たくさんですねハイビスカス育てて、まあ、これが一番のお気に入りだったんですけど、この種類ですね、もうこの一鉢だけになりました。ヤギが食べちゃうんですよね。まあ猫より、犬のコリーのですね仲間が多くて、そこに配ったりしてですね、みんな喜んで大切に育ててもらってます。さあ、だいぶぬくくなってきましたね。仕事あるとやっぱり違います。はい、ちょっと散歩行ってきます。ばあちゃんも散歩出てくる気とかがありますね。あとはほんとスイカくんが怪我なく戻ってくればいいんですけどね。だいぶ地面も乾いて、おやつ持ってくるからね。でも雨パラパラ降ってるんだ。なんで出てくると雨がパラパラ降るんだろうな。よいしょっと。あ、久しぶりにでも晴れた海ですね。海の部分だけ青空が広がってよかったです。
きたね。あれちゃん。あ、珍しいな。チロルが来た。チロルが珍しくこっちに出てきましたね。いや、風が当たらない。ここは非常に暖かいですね。定期船じゃなくて裏航路ってやつですね。隣の町の港の方に入って別の港にそれぞれ島に入っていく船です。真ん中にありますけど、美味しいんだよねこれね。これはちょっと薬草にも天ぷらで食べることもできるんですけど、ムチウスじゃないマグロを食べてますね。これチャオの、はい、ちょっとなんかですね、あんまり人工的な匂いのついてるのは食べたがらないみたいですね今。おやつですね。まあ1本目のサムネタイトルになってますけど、腹ペコ団長ですよね。3キロ超えて立派な体格になって、多分大きくなると思いますね。人相も悪くなると思う、ね、はい、多分5分ぐらいしたら今3時35分ちょっとするぐらいですね。ちょっと頭が回らなくてですね、時系列を四捨五入するのももうなんか面倒くさくても、動画のクレジット動画に入ってる時間そのまま打ってきてます。まあでもその方がですね、本当分刻みで、やってるっていうのが分かっていいのかなと思ってですね、息苦しい方がいたらぜひ言ってください。もうできるだけ、まあ、ライブじゃないんですけど、ゴロちゃんゴロちゃんやめてくださいゴロちゃん、皆さんにお伝えしていこうというふうに思っています。はい、じゃあ準備します。はい、45過ぎちゃいましたね。これを上げてまたちょっと2本目の編集を少し先進めたいと思います。おかしいというよりもです、ね、さっぱりしたものよりこういう時になるとこってりしたのが食いたくなるので、豚汁ちょっとさっぱりしすぎててですね、ママさんはいいんですけど、ママさんはあの後なんかお菓子とかいっぱい食うんですけど、ね、自分としてはなんかちょっとこうあんたが豚骨ラーメン食べに行っちゃったりするんですけど、用意した10皿を置いてますね。汚れてんだけど、さっき掃除したんだよな、まあ、エアコンは非常にですね、下の方まで扇風機よりもさらにこう風がですねよく循環するので、ホコリがですね、こっちの方にずっと集まってきますね。そういう特徴があります。
常になんかいいですよね。ウーちゃんはこっちが好きなんで、これを少しパラパラ入れといてあげましょうね。でこれをジロちゃんのロさん、アランちゃんの重いお皿、上がやっぱり重いお皿がいいですよね。お、いいが取った。取った。取って取って。俺の飯。俺の飯ない。あと、飯あるんだってかさ。皿がねえんだよ。皿がある。食べさせておいて、じゃあね、プルプル食べるんでね、あ、ごめんなさい。キキはさっき変な時間に、まあ、おやつ食べてるんで、キキはまた夜食になってますね。はい、どうぞ。もう一回休み食うよ。なんで人の取りに来るかな、歌は。ごめん、早く取られるよ、食べないと。なんで人の取るんだ、誰に似たの。え、あら、それでその師匠がいないんで、師匠はどこ行った。あ、師匠はそこで食ってるの知らない。よし、ぼーっとして間違えて第二陣を入れちゃったんで、なんかくちゃくちゃになってきましたね。もうそれ食べなきゃないよ。俺落ちてカランカランつってみんながすっとく。まあそれそれなりに残っても食べるんで、もう放っておきます。第二陣帰ってきました。コミちゃんよく食べたの。コミちゃんひたすら食べてますね。ボボンボボンはどうする。またあとで食べる。ちょうど夜ですね。カリカリ結構食べてますね。よし、オッケーだな。オッケーと、オッケーとだな。まあ、カリカリがやっぱり食べてくれるといいですね。いいカリカリなんで、皆さんのおかげで、まあ、いいカリカリを食べさせてあげることができてます。はいはい、なんでこれを残すわけ、あんたたちは。はい、でこうやってゆうちゃんですね、こうやって来て食べるんですよね、マスマスと。はい、じゃあちょっと2本目編集いっちゃいます。ユミが最近カリカリ食べるんですよね。元気です。6歳になりますね。まあ痩せて大丈夫で、まあステロイド投与を今やめてるんですけど、体調いいですね。悪くないです。まだ満足してないのでカリカリでちょっと任せてはいますけど。さあ皆さん、のこちゃんのですよ。はい、どうぞ。はい、のこちゃんご飯ですよ。はいはい。
散々食ったからね。暖房の設定温度を下げてあります、ね、昨日届いたらもう25度とかにしてたんですけど、それでもやっぱ寒かったんですけど、来たね3度ぐらいまで落としてありますね。まあ、ちょっとリビング天井が高いので、なかなかですね、まあ、床面が冷たくならないので、それは非常に良かったですね。浜さんのボーナス半分以上吹き飛びましたね。私の YouTube のプールしてある仕事の方からも協力という対したんですけど、変な話ですけど、自分たちも老後も考えないといけなくてですね、年金はしっかりもらって、年金も半分以上猫に使わないといけないから、おかげさまで、猫に関する医療費ですね、猫に関しては今、そのご支援でなんとかというか、置かないといけない、本当にこれはありがたいことだと思います。今度は部屋をちょっとですね、改築じゃないですけど、入居する時もちょっとそこから、隔離部屋の格納とかそういうのもですね、支出させてもらおうかなと思います。本当にいつもありがとうございます。38度ですね、まだ熱は続くよ、いつまでも。